ぜひ僕江戸川区出身なので、うん、江戸川いいですね。江戸川ぜひ。江戸川ネタンできますね。いっぱい聞きたい、すごい聞きたい。出てきそう、はい、出てきそうですね。これは楽しみ。ネタいただいて、で、はい、岡田さんじゃあネタを提供いただいて、うん、はい、江戸川出身なんですか。江戸川区にこんなイケメンいるんですね。いやごめんなさい、そうかあんまり言ってなかったんです。そうだそうですね、ちょっと今自分で普通に言ってて公表してねえじゃないですか。いやいやいや、そんなことないです。大丈夫ですか岡田さん、公表しちゃダメだったら今ここで全部カットお願いします。いや江戸川区大好きなんですね。ちょっと今日は心を込めて歌わせていただきたいと思います。聞いてください、お父さん。お父さん、あなたの娘をもらってもう15年です。毎日3人のママとして頑張ってくれています。あなたの娘はこの僕の実は初恋の人で、中学の頃生徒手帳に写真を入れていたほどでした。お父さん、あなたは生まれたばかりの娘を置いて家を出て行ってしまったので、会ったことがありません。あれからあなたの娘がどんな人生を送り、もがき苦しんできたかを今僕はあなたに伝えたいのです。お父さん、運動会ではいつも一人教室で、誰にも会わないようにと昼休みを過ごし、教科書を買うお金すらも母親には言えずに、いつも隣のクラスの友達に借りていたんです。お父さん、4つ年上のお姉ちゃんはグレまくり、狭い団地に帰ればそこは不良のたまり場で、ああ部屋に鍵をかけて毎晩泣き晴らしてた、それを知っていましたか、お父さん。岡田さん、いかがでしたか。いやとっても感動しました。僕も聞いたことがあったので、はい、ここで生で聞けて本当に良かったです。本当にちょっとねくすっと笑ってしまう部分もあったり、それでもすごく心にぐさっと刺さって、とっても本当素敵な曲でした。ありがとうございます。いや嬉しい。岡田さんもやね、話も聞くとますますじんと来ますね。ますね。ね、本当にあったかい。もう岡田さんもう泣きそうです。いやいやいや、もうね、本当本当素敵なストーリーがあってこの曲があるんだなという、ね、はい、なんかね不思議な力を感じましたね。本当にそうですね、はい、それでは岡田さん、今年の仕事は何パーセント満足でしょうか。はい、100%。あら、素晴らしいですね。さすがですね。いやいや、確かにね、もうお忙しくねされてましたから。そんな、もうでも、うん、今年は目標の一つであった朝ドラ、ね、夏ドラで、出演させてもらうことができましたし、はい、あと舞台もいろいろこうやらせてもらえたので、はい、自分にとってはすごく充実した1年だったなと思ってます。なるほど。花輪さん、何パーセントでしょうか。はい、いやこれがね結構マジなあれで、ボケでも何でもなくちょっと 90% という、すいません 10% 少ないんですけど、これなぜかと言いますと、やはり今年私ですね、ある都道府県の歌を歌わせてもらって非常に忙しくさせてもらいまして、これが埼玉県の歌という、佐賀県出身と言っておきながら埼玉県に今年はですね歌を歌ってめちゃくちゃ行ってるんですけど、埼玉県を PR する意味ではもうほぼ 100% なんですけど、一番大事な私のふるさと佐賀県をですねちょっとおろそかにしてしまいましたんで、その分 10% 引かせてもらってという感じですね。その 10% ですね。はい、やっぱりねやりたいのはですね、どうしても都道府県の歌は47都道府県制覇したいとなりまして、岡田さんは、ご出身は、岡田さん東京です。東京、はい、ちょっと東京の場合は23区の歌一句一句いこうかなと思います。おお、すごい。そうなんですよ。本当ですか。すごいですね。ぜひ僕江戸川区出身なので、江戸川いいですね。江戸川ぜひ。江戸川ネタンできますね。
いっぱい聞きたい、すごい聞きたい出てきそうですね。これは楽しみ、ネタいただいて、で、はい、岡田さんじゃあネタを提供いただいて、はい、江戸川出身なんですか。江戸川区にこんなイケメンいるんですね。いやごめんなさい、そうかあんまり言ってなかったの。そうだそうですね、ちょっと今自分で普通に言ってて公表してねえじゃないですか。いやいやいや、そんなことないです。大丈夫ですか岡田さん、公表しちゃダメだったら今ここで全部カットお願いします。江戸川区大好きなんで、